今回のテーマは AI アバターによるシャングリラ東京の解説です。シャングリラホテル東京は2009年に開業した高級ホテルで、世界的に名高いシャングリラホテルグループの一員です。ホテルは東京駅のすぐそばにあり、観光やビジネスに非常に便利なロケーションに位置しています。皇居や丸の内、大手町といった主要なエリアにも近接しており、国内外からのゲストに優れたアクセスを提供します。シャングリラホテルグループは1971年にシンガポールで最初のホテルを開業し、現在ではアジアを中心に数多くのラグジュアリーホテルを展開しています。シャングリラという名前は伝説の理想郷に由来しており、訪れる人々に最高の癒しと安らぎを提供するという理念を象徴しています。東京のシャングリラホテルもこの理念に基づき、卓越したホスピタリティと快適さを提供することを目指しています。このホテルはビジネスや観光、そして特別なイベントに最適な宿泊施設として評判が高く、特にその洗練されたサービスと細部にまで行き届いたおもてなしで、多くのゲストに高く評価されています。シャングリラホテル東京は日本の伝統的な美意識と西洋のラグジュアリーな要素を融合させた独自の魅力を持つホテルとして国内外の宿泊客に愛されています。シャングリラホテル東京のデザインと建築は現代的な洗練さと日本の伝統美を巧みに融合させた空間が特徴です。ホテルは東京駅近くの高層ビルの上層階に位置し、東京スカイツリーや皇居、東京湾を一望できる絶景を楽しむことができます。外観はビジネス街にふさわしいモダンな建築様式であり、内部には温かみのある日本の美意識が随所に取り入れられています。ホテルの客室デザインはモダンな快適さとリラックス感を重視しており、広々としたレイアウトや豪華なインテリアが施されています。シンプルながらも高級感あふれる家具や調度品が配置され、落ち着いた色調が心地よい雰囲気を演出しています。特に自然の光を取り入れた大きな窓や東京の景色を望むバスルームが特徴的です。さらに最新のテクノロジーを備えた設備も充実しており、ビジネス利用にも最適です。無料 Wi-Fi や大型テレビ、ワークデスクなどビジネスやレジャーのどちらにも対応できる設備が整っています。またバスルームには大理石を使用し、独立したバスタブやレインシャワーが設けられ、贅沢な時間を提供します。ホテル全体のデザインコンセプトは、訪れるゲストに居心地の良さと洗練された空間を提供することを目指しており、現代的でありながら日本の美しい伝統を感じられる特別な場所を作り上げています。シャングリラホテル東京は卓越したサービスと豪華な施設で知られています。特にホライズンクラブは上層階にある専用ラウンジで特別なサービスを受けられるプライベートな空間です。ここではクラブレベルの宿泊者に専用のチェックイン、チェックアウト、無料の朝食、アフタヌーンティー、イブニングカクテルなどの特典が提供され、よりパーソナライズされた高級な体験ができます。パノラマビューを楽しみながら静かでリラックスした時間を過ごすことができるため、ビジネスでの滞在や特別な記念日の利用に最適です。また充実したフィットネスセンターも宿泊者に人気です。24時間利用可能で、最新のトレーニング機器を備えており、日常的に運動を欠かさないゲストにも対応しています。屋内プールも併設されており、日々のストレスを忘れて泳ぎを楽しむことができます。スパッチ・ザ・スパはアジア伝統の癒しの技術を生かしたラグジュアリースパです。ここでは特製のトリートメントを通じて心身のリラクゼーションを促すプログラムが用意されています。アロマテラピーやマッサージを通じて訪れたゲストは極上のリラックス体験を味わえます。その他ビジネスセンターや会議室も完備されており、ビジネス利用にも十分対応しています。ホテル内の至る所で
細やかな気配りが感じられるサービスが提供され、宿泊者の快適な滞在をサポートしています。このようにシャングリラホテル東京は豪華な設備ときめ細かいサービスでビジネスやレジャーの両方に対応する高級ホテルとして評価されています。シャングリラホテル東京のダイニングは洗練された料理と贅沢な空間が魅力で、特にイタリア料理レストランピャチェーレと日本料理の老舗ナダマンが注目されています。ピャチェーレピアシアはモダンでスタイリッシュな空間で本格的なイタリア料理を提供するレストランです。高級食材を用い、独創的な料理がシェフによって生み出され、東京の美しい景色とともに食事を楽しむことができます。特にランチやディナーに加え、ビジネス会食や記念日など特別なシーンでの利用に最適です。また豊富なワインリストも揃っており、料理に合わせたペアリングが可能です。ナダマンは日本料理の名店として知られ、歴史と伝統を感じさせる和食を提供します。四季折々の厳選食材を使用し、繊細で美しい料理が特徴です。特に和食の基本を大切にしながらも現代の感性を取り入れた新しい日本料理が楽しめるため、国内外のゲストに人気です。懐石料理や寿司、天ぷらといった定番メニューはもちろんのこと、料理の見た目や器にもこだわりが感じられ、視覚的な満足も与えてくれます。またロビーラウンジではラグジュアリーな雰囲気の中でアフタヌーンティーが楽しめます。季節ごとにテーマが変わる華やかなティーセットや上質な紅茶とスイーツが提供され、優雅なひとときを過ごすことができます。観光やビジネスの合間に立ち寄りリラックスするのにも最適な場所です。このようにシャングリラホテル東京のダイニング施設は食材や技術、サービスのすべてにおいて一流であり、特別な食体験を提供する場として非常に高く評価されています。シャングリラホテル東京は最高級の立地、豪華なデザイン、卓越したサービスを兼ね備えたラグジュアリーホテルとして広く評価されています。東京駅に隣接する利便性はビジネスや観光に最適で、丸の内や皇居といった主要エリアへのアクセスも容易です。国際的なホテルチェーンとしてグローバルなスタンダードと日本のおもてなし、精神を融合させた独自のホスピタリティを提供しています。宿泊者からの評価では、特にスタッフのきめ細かいサービスと心地よい対応が高く評価されています。ゲストの要望に対する迅速な対応や細部にまで配慮されたおもてなしが多くのリピーターを生んでいます。また特別な記念日やビジネス滞在にも人気があり、プライベート感を重視したホライズンクラブなどの施設も満足度が非常に高いポイントです。加えてシャングリラホテル東京はサステナビリティにも積極的に取り組んでいます。環境への負担を減らすためのエネルギー効率改善や持続可能な調達方針に基づく食材の選定など、エコフレンドリーな運営を行っています。また地元の文化や伝統を大切にしつつ、国際的な視点から地域社会への貢献活動も実施しています。これにより環境への配慮と地域社会との共生を両立するホテルとしても注目されています。総合的にシャングリラホテル東京はその立地の便利さ、洗練された設備、卓越したサービスにより国内外からのゲストに高い満足度を提供しています。特別な滞在体験を求める旅行者やビジネスパーソンにとって忘れられない時間を提供する東京の代表的な高級ホテルの一つです。